ですか。今ダルバールスクエアっていう世界遺産のお寺がある広場に向かってて、ここのなんか光景をねすごい覚えてる。10年前もここを通ってペタペタ歩いてた。こっちの方、まあどっからでも行けんだけど、とにかく向こうなんですよ。おはよう。おはよう。元気？元気。日本人。はい。どのぐらいネパール？1週間。どうしよう、山行きますか？山は行かない。ずっとカトマンズ、グループ。カトマン、インドに。あ、インド行きます。ポカラ行けない？ポカラはまだ分かんない。行きたいけど。そう、カトマンズ、ダルバールスクエア。あ、今から行きます。行ってきます。ありがとう。YouTube。Yes, yes. Thank you.インドネパールはね、もう結構人が話しかけてくるよね。でさ、なんか昔は結構警戒してて、もう日本語で話しかけてくるやつはもうダメだみたいな思ってたんだけど、まあ、それでホイホイついてくとダメなんですけど、別にね、なんかこう取られるようなもんもなく、なんか別に、あ、まあよくわかんない、何を話すのかよくわかんないけど、挨拶ぐらいやったらね、何の問題もないし。確かに。で、なんかご飯を食べたいんだよね。これがモモですね、モモ。毎日食ってる今のとこ、モモ、長麺、クッパ。これはよくわからんけど、大粒麦的な、オートミール的なものと惣菜だよね。これも有名だって。これチャパティ。あ、これでもあれだね、カレーセット、カレーランチ。本当だ。ここ行ってみる。ちょっとなんかマイナーでよくない？これ多分あれだよ、あ、それつまみにバフの肉で、これとご飯って超美味しい。行ってみようか。行こう。カレー屋さん。ちょっと結構ちっちゃいお店です。バラ、イエス、アイパスパイ、あ、いい。ミラー、コイレテルチェリー、モラーヘラーズ、モリケルサイヤー、ミル、ミルティー。Yes. ああ、ミルティー。ああ。Okay, that's Milara Chilin, right? Yes. This is Momo and rice. Hey, Momo. ネパールお好み焼き、パンケーキに近いから。これは、まあ、お決まりカレーソース、豆の粉と卵を焼いたもの。パンケーキやな。パンケーキじゃない？これ卵と層になってるんだね。僕はあんまりこの手のは好きじゃないですけど、すごい原始的なと言ったら失礼だけどね、豆粉と卵で
いやなかなかネパールらしくなってきたなって、うん、すごいこの狭い道とさ人とバイクと車が、うん、昨日なんか肩にぶつかったしね、すごい危ない、いろんななんか骨董品のようなものが売ってたりさ、うんうん、すごいギターもある、あ、スタールスタールっていう楽器とか、これをなんか打楽器、すごいね、みんななんかネパールの人は頭に乗っけるスタイルだよね、まあ、ネパールだけじゃない、犬がめちゃ寝てたり、ね、でもなんかおとなしいわ、ネパールの犬は結構おとなしい、This way, that you need a ticket. Where are you from? From Japan. Japan, 1,000 each. これチケットを買います。入ってくる。こんな感じ。うん、すごい、そのお寺が、うん、いっぱいね、うん、立ってる、まあ、広場なんですよ。うん、その10年前の地震で結構いっぱいもバーンと壊れちゃって、それでもう10年かけて修復をしてるんだね。そういうこと。ここは世界遺産なんだけど、通り道も兼ねてて、なんかほぼ人んちみたいな感じにもなってるっていう、ちょっと面白い。確かに。ここが入れるって書いてあったけど。へえー、すごい。なんかだからああいうの壊れちゃってるんだろうね、なんか屋根のところの。ああ、本当だ。いやーすごい。それでもう10年かけて。修復をしてるんだよ。あ、そういうこと。ここは世界遺産なんだけど。壊れてないところ。これは壊れたの。なんか全部壊れたの。破壊になったの。地震から。あのところでないのもあります。地震から壊れてないのもあります。だからなかなかのところありますけど、自分で見えない。だから案内払ったらね、全部説明するの、写真も撮るの、ね、僕の説明で、やっぱこれだ。めちゃめちゃ綺麗な街なんだ。本当にね、ここで髪切ってた。そこで。そうなんや。で、すごあそこの広場がね、うん、なんかね、ステージみたいになってた、ちょっと。そこ、こんなとこ、こんなとこ、こんな。すごこれがあそこだったんですよ。ああ。この白い建物はこれだから。でもこの広場がなくなっちゃったんだね。そうか。あんなところで髪切ってたらしい。すごいね。すごい。なんか、まあそうなんですよ。何日か4日ぐらい来て、ここで髪切って、あそこのステージっぽいようで髪切って、うん、で、このこっちで髪切って。へぇ。やってた。4日ぐらい来たね、ここには。3日かな。そうなんや。懐かしいなぁ。へぇ。なんか地震で跡形もないぐらい壊れたのかと思ったけど、うん、めちゃめちゃなんか。さすがに10年経ってるからさ。名前は何ですか？ジュンです。私の名前はナミサニソミチアです。ですか？ケケケケ笑った痛い痛い。日本語勉強してるんですね。はいはい。日本語学校に通ってる。福岡。あ、福岡。昔の YMCA。あ、福岡？福岡。私、山口出身。福岡の上。福岡に住んでるんですよ。北九州 YMCA 学校。小倉？福岡。小倉？
はい。今は旅行で？どこで？旅行？旅行で来たってこと？わかんない。今ここに住んでる。今？今。今よカフンドゥ。今カフンドゥない。今カフンドゥで学校。福岡。福岡福岡学校福岡。今通ってる福岡。通うわけないじゃん。通ってるます。住む。学校美容子。美容子。ああ。洋なんかそういう学校。学生。4月に行く。はいはい。ああ行く。これから行くのか。すごい。頑張ってほしい。福岡に住んでました。住んでた。福岡。すごいいい街。三人で。三人で。福岡に。はいはい、3年。それはいい。すごい。学校北九州。うんうん、北九州 YMCA。うんうん、YMCA。ああ。あれ、小倉じゃないのか。知らん。行くんでしょ、これから。うん、知らん、わかんない。わかんないか。頑張ってほしいな。すごい。すごい。多分ここですよ。ここで。ちょっと守れ。ここに椅子置いて、なんかめちゃくちゃ髪切って、最終的に警察に怒られてたんだけど。やば、まあ、そうだね。そりゃそうでしょ。そうだね。そりゃそうでしょ、今思えば。いやでも。すごい。なんか懐かしい。ここで宿で出会った日本人の友達と一緒に来て、うん、で何人かここで髪の毛切って、うん、うわなんかすげえすごいね。10年前か。10年前の自分の痕跡をなぞるってなんかちょっとすごい変な感じがして。そうなんだよ。でももっと大きかったような気がしたけど、うん、こんな感じだったんだ、もともと。こういうのが壊れるわけないもん、この土台的なものが、うん、確かに。あ、上が壊れたんだろうけど、うん、いやすごいすごいね。これがクバリっていう、うん、その神様がこの中で暮らしてて、うん、あの目のあれあれあの目のマークある人いたら、うん、まあ、あれなんですけど、うん、当時の一番印象的だったのはここで人がめっちゃ寝てた。この壁と床のここの L 字のとこにすっぽりはまって、こうやっておっさんがめちゃめちゃ寝てたのが当時の非常に思い出深い。すごい。あとあっちだ。あっちか。あそこの、まあ、また後日ね来た時に子供がなんか切ってみたいになって椅子を持ってきて、うん、でなんかあの辺で髪切ったのをすごい覚えてるね。へえ。今建物壊してる。あれはだから工事中で、うん、そうよね。でもね、これも借りたかった。あの何話なんですか。壁のところが動物が全然違うくなった。あそこにはゾウみたいなのとかヘビとかいっぱいいる。どうですか。寒い。いやすごい。結構バラリセめっちゃ綺麗。見てやば。音がすごすぎる。ちょっと異様な鳩です。どうですか。疲れた。疲れた。
観光疲れるね最近。前もそういうこと言った。観光が何よりも疲れる気がします。もう本当にやっぱもうね、理解されないと思うけど、うん、旅の目的が違うんですね、うん、観光地に行ってもさ、うん、現地の人の生活って見れないじゃん、うん、ある種ね、そこで働く人の生活は見れるんだけど、うん、やっぱりそれよりももっとね、普段何してどういう仕事して、うん、どういう家に住んでみたいな、うん、なんかそっちをやっぱ知りたいね、うん、まあ言うなればさ、うん、言うなればですよ、うん、極端な話ですけど、みんながみんなさ舞妓さんじゃないし、うん、ね、大抵の人は普通なんですよ。普通、普通を知りたいんですよね、うん、だからそういう意味ですごい疲れるね。観光地って全く普通じゃないんだよ、うん、そうか。だこれってさ、なかなか旅行する人の主な目的って観光なわけだからさ、それをやらんってなったらじゃあ何するのってなるじゃん。やはり大学で、うん、大学で、はい、そう、すごい、すごい。どこ行く？日本語は母国じゃないですから、うまく話せなかったら、申し訳ありません。すごい、うまい。めちゃめちゃうまいです。また今度。ありがとうございます。これ、ジャパニーズシューズ。おお、すごいですね。すごいですね。わお、わお。はい、ありがとうございます。バイ。バイ。話しかけてくれるけど。もういや、インドネパールはそういう。そうなんや。なんか、あ、話。ちょっと相手するのめんどくさくなってはくる。まあ。すごい。すごくないもん。すごい。なんかドラえもんのあれやん。インドはこれにプラス牛がいる感じがインドって感じ。うわすごい。なかなか極狭なところに立ってる。今日は2日ぶりにお酒が飲めるから、うん、ちょっとワクワクして今行きたいお店があるんですけど、うん、ちょっとさ、この酒屋さんっていうかスーパーマーケットと思うけど、酒の値段が書いてあるよね。この辺がさ、うん、昔もなんか350円ぐらいしてたんだよな。これ330ルピーって書いてあるから、これ350円ぐらいかな。こっちも490円、カールスバーグ。この辺も350円。そんな安くないですね。この辺280円。そんな安くない。270円。そんなに安くはないけど、うん、絶望的に高いわけでもない。あとあっちにも洋酒系があるけど、あれはどうもなんかローカルのウイスキーは安いっぽい。でも酔いそう、めちゃめちゃ。ローカルウイスキーは安くて、インポート、あの輸入ね、うん、輸入ウイスキーは高そう。ああ、そうなん。で、どうもなんかお店ごとに4分の1とか半分とかで量り売りをしてるみたいで、うん、そういうのロックで飲むんだろうね。昨日見た中だと4分の1で最安200円、300円ぐらいのがあったかな、400円ぐらいかな。まあ、とりあえず今行く店でちょっとお目当てにしてるのは、ネパールのローカルのトゥンバとかっていうお酒、まあ、日本酒のようなものらしい。でつまみ食べてちょっとなんか1000円かかんないけど
まあ、3日我慢してるんで3,000円飲んでもいいっていう理屈になんか勝手になってるんだけど そういうことではないんで、うん、はい、すごいちょっとローカルっぽいストリートに来ましたけど、うんうん、ちょっとこうあっちもバーッと、うん、太鼓とか演奏してるね。あれ何してんだろうね、わかんない、ね、リアル君なんかバックパッカーの中じゃ有名な酒場らしいんだけど、うわ知らんかったけど、めちゃくちゃ観光とか書いてある。へー、スモーですか。スモーですか、すごい。行きましょうか。怪しさしかない。怪しい、めっちゃ薄暗い。これはなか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 ちょっとハードルが高めな、ちょっと薄暗いです。まあ行ってみよう。